沼にいるやつより強い。いけんのか。うわ、来た。壁すりすりの術。思いのほか強い。ここいいですよ。倍速で。紳士淑女の皆々様、ごきげんよう。ハリガネットワークへようこそ。ハリガネ曲がるです。ダークソウル3、逃亡兵士の成り上がり、続きからやっていきたいと思います。さて、前回は、ペナルティだったはぐれデーモン、こちら、追われた直剣でのガチ勝負。楽勝でしたね。さてと、じゃあ、これをね、待望の指輪に変えてから、こちらのね、ファランの城塞、攻略を続けていきたいと思います。まずは、指輪だ。はいっと、いうわけで、まずね、指輪。このハベルの指輪ね、ゲットしましたね。重い武器を持つ先に使っていきたいと思いますね。さあ、それでは、ファランの城塞の続きからなんですが、当たりをつけた場所からやりたいので、牢牢からではなくて、こちらのファランの城塞のかがり火から攻めていきたいと思います。最初行ったのは、あっち側の火だったね。次は、見えてるから、あの左の火、あれ目指してみようか。ここら辺もね、論争を持って、売るほどある論争を持ってね。やっていきましょう。一応ね、クイックステップも考えたんだけど、そんないらねえかなって思って。こんな絶対持ってなきゃいけないもんって感じじゃないかなって。今何拾った？何も見てなかった。もう言いたいこと言えない感じだね。さてと、7色石。確か、サビージだっけ？エストのかけらだ。あ、全然必要でしたわ。ここを回り込めば火あるんだよね。あ、あった。ここだ。ここを登ればいいんだね。さて、ここにはグルーが2体。引き寄せられるかな？あ、来てくれましたね。あいよ。なすすべなく死ぬとこだった。危ねえ。こんなやりづらい相手だったっけか。強えぞこいつら。思いのほか強え。あれ、こんなに機敏だっけ。もうちょっと簡単に倒せた気がすんだけどな。よし。これ、食らってるけどね。危ない。武器持ってる方が弱いっていう印象だったけど、決してそんなことはないね。この逃亡兵士縛りにおいては。で、今のムービー改めて見て思ったんだけど、あそこもね、深淵の監視者の、あそこにたどり着くための閉まってる門があるじゃないですか。あれなんかさ、傷がついてるっていうか、凹んでるんだね。あれはひとえに、おそらくなんだけど、ここのグルーたち、こいつらが中に頑張って入ろうとしたのか、おお、ロケツの剣装、ここで拾えるんだ。これはラッキーだな。グルーか、ダークレイスかが、
あの先に進もうとして扉を壊さんとしていたっていうことの表れなんだろうな。おそらくなんだけどね。でもあの高さ的に言うと長老グルーのタッパがないとあそこまで傷はつかないだろうから、そこら辺どうなんだろうな。なぜ中に入りたかったのか、そしてなぜ締め出したのか、深淵が出てこないようにしたんだろうか。まあそんなこんなで考えつつも攻略を続けていきましょう。まずあそこ、あいつ強いやつ、まずはスタブを取れたらいいね。ほっ、取れない。なんでなんでじゃないんだよ。もっと深く踏み込まなければ。踏み込みが足りんって言われて怒られちゃうからね。あー、やっぱここにもあるんだね、青鏡というか。ここに貼り付けられてるやつらとかもいるからね。何か世界観が僕のこのフロム脳にビシバシと語りかけてるな。風が語りかけてるな。よし、結構アイテム拾えてますね。からあれ、こっから来たよね。こっから来たよね。ん、こっから来たよね。あれ、こっから来たよね。そうです、私方向音痴でございます。いい、あったし、もう見つけちゃったよ。そんなに近かったっけ。あれ消してないよね。消してない火の一個だよね。俺三つ、あ、つけちゃった。あれ、ワープした？こんなに簡単につけられるやつだっけ？ほら、やっぱりなんか削り取ってるような、そんな兆しがあるよね。で、あの深淵の監視者たちがこの門を封じたと言っても過言ではないはず。違うか。そしてここがなんで毒沼になってしまったかというと、やっぱここから先にある地下墓の呪いというか、おぞみ、そんなものが溢れ出している。そして毒沼になってしまった。それを最初は抑えるためにあの深みの聖堂があった的な話じゃなかったっけ。僕のフロム脳はどこまでそれに答えを出せるんだろうか。いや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 、すげえ順調だな。これでもう感謝いけちゃうぞ。じゃあもうあとはアイテム、ここら辺一帯のアイテムスクロールとか全部拾うだけだね。あそこに種火あるしね。他にも取っておきたいもの、まああれなんだっけな、あれよ、あれ、あ、種火じゃなかった、死ぬ一つだ、あれよ、ダソワンの見えない武器とか、あれ教えてくれるあいつ。もうダメだ。あの人の装備意識もあるしね。凍結の演奏、太陽のタリスマン、エストスープ、あとゾイに行けばあったっけか。
応目に入るアイテムっぽいやつ全部拾いに行けばなんとかなるかな。あ、長老がいますさあな。長老、今までちょっと勝てた試しがないんだよね。ここはやっぱ、ハルパーだが、いや、普通にガチるか。ここだったらまだ大丈夫だろ。深さも沼的にはないだろうし。背中を取ったら、回線の合図だ。行くぞ。あ、これわかんないの。これがわかんないの。これ全くわかんないの、こいつの倒し方。遠距離からでしか倒したことない。ダセえ。もう無視だ、あんな。全然はぐれデーモンより強い気がするよ。はい。はい、音素、ロストです。4、5、6、7、8、9、10、11。あと11本あるから。全然余裕です。なんだろう、ちょっとかゆい。いたしかゆし、ぐらいな。長老嫌だから左行こう。あー、ワンチャングルーがいますね。これ、あー、2体もいるか。これ嫌だな。火には弱いんだよな。待て。左手暴れん坊かよ。カニいるね。じゃあバンゼンもいるってことだな。ここでバンゼンにやってもらうか。あー、早いっすね。ちょっと待ってって言ってるでしょ。もうちょっとさ、大丈夫なとこ、浅いとこまで。浅いとこねえんだこれ。あー、どんどん深いとこに入ってんだ、逆にね。おバカだね。よいしょ。はい、万全。打って。万全です。黄金祭り。黄金の薬宝、いいね。はいはい、万全。やっぱりこいつ、あの澄んだ沼にいるやつより強いなあ。もう何なんだよこいつマジで。バンゼン打つ頻度低い、もっと早く。あらららら、らいや、ちょっとガチろ。ダメだダメだ、バンゼンなんかに耐えちゃダメだ、あんな。あいつ使えねえ、デグノボ。もうね、急速な手のひら返し。いやー、深いなー。よいしょ。ここ。やっぱりやりづれー。ほっ、はい、あー、入っちゃったねー、深いとこ。泡吹きを誘発させないとダメですから。泡吹きしない、してたよね。なんでこんなにずっとこれだけやってくるんだ。早く、いいからそういうの。そう。はい、そこ。はい、そこで。お願いします。ちょっと待って。携帯が。
愉快な音を鳴らしている。ああ、だからね。まだ生きてるね。あぶねえ。23。誰？へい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 。ほっ、いまいち反応してくんないね、やっぱね。そこじゃないんだな。そのね、木を右手に回転するのをやめてほしいんだよね。ダメだな。おお、生きてる。ああ、そうします。このタイミングでそれっすか。あんまり優しくないね。まあもちろん当然なんだけど、私はね、抹殺しよう。あ、もう本当にダメだ。苦手なやつは本当全然ダメだね。これは避けられたか。なるほど。まあ、一個頑張って待てって話なんだよな。はい。はい。お、これは？地名入れて？ハイピーレイシュ！お、佇む竜印の指輪。ここで取れたか。あ、そっか、そっか。ああ、大戦、ありがとうございました。いやー、でもなんかな、こっから先も不安だな。カニのな、ここの反応速度というか、押してるぐらいじゃないと当たっちゃうんだよな。お、良い闇の投函。幼い城。あの青春層。そっか、ここで投函あるか、良い闇。はい、オッケー。これでここら辺はもうあれかな。ここはもう大丈夫かな。取ったか全部。わざわざハルパー持つ必要。ダガーの方がまだ落としやすいでしょ。あっ、これ大丈夫か？3体はさすがにいけないぞ。1体ずつ釣って、スタブいけるか？だから、もしくは立てよう。あ、いいっすね。いいっすね。素敵ですね。いやー、このダガーのね、スタブ性能の高さにはね、比類なき信頼を置いてますから。うわ、すげえ暴れる。よいしょ。はいはいはい。いやー、やっぱな、深みの司教たちじゃあんまり
いいとこなかったけど、やっぱいい武器だよ、ダガーは。ふりふり。ふりふり。おれおれ。はははははは。せいたな。それがお主の敗因じゃ。OK。いやー、ここもね、エリザベス・ジみたい奴らが死んでるのがちょっと、なんかを考えさせる。そんないい面だよ。コローのスクロールをゲット。オーベックにあげる前に、一回見よう。あー、出たー。あと黄金のスクロールあるはずなんだよな。いやーもう、死して屍拾うものなし。確かあそこに毒の奇跡があるはずなんだよ。毒の奇跡がね、今ね、なぜか僕はたまらなく欲しいんだよ。ここは毒の奇跡取ったらもういいんじゃないかって感じだから、行くよ。行くよ。さあ、よし、取った。あわよくば、あわよくば命をつなぐ。いいよー、いけんのか、やれんのか。うわー、来たー。何か他に収穫が欲しい。はあ、やろう。もうおじいちゃんなんだから。そんな年寄りの冷や水、年寄りの毒沼。ほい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 、ブーオブで、オレ、グレートソード、はい、よいしょー。死にました。とんでもねえな、こんなに汚いジャングルクルーズは初めてだよ。本当に結構手に入ってるぞ。他なんか巡って取ってないのは黄金のスクロールだよね。黄金のスクロールどこにあったかな。あと種火は外縁の方だもんね。ここは関係ないから。だから、こっちサイドなんじゃないかな。灯籠にバレないように。ああ、ここに、この、ケルベロスじゃなくて、カメレオンじゃなくて、バジリスクね。いましたか。あ、ここだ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 。よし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 、あったぞ。はい、黄金のスクロールと、プルメカシー式、よーし。これでもう、ほぼほぼ、用はないのでは？やつと相まみえる時が来たか。いやー、この武器たちも、なくなっちゃうんだろうな。とにかく、深淵の監視者たちは、まず論争で、プラス3論争以外をもう一瞬でな、溶かさんばかりの勢いで戦ってみよう。そんぐらいガンガン死ぬと思うんだよな。で、拾える武器たちをまた同じように使い切り。あれ？こいつ硬いねー。こんな硬かったっけ？そりゃそうだ。ここいいですよ。あの倍速で外縁ところまでもう倍速でカットで大丈夫です。はい、お願いします。逆に、はい、むしろ。よし、こいつらもこの探検落としてくれるっけ。カラスビトの、
これ欲しいんだよね。あと、鎌。これも確か落としてくれるやつだから、それも欲しいっすね。あと、ダークレイス。あ、そうか。ここでダークレイス狩りだ。ダークソード狩りもできるんだな。そこに関しての根気はね、誰にも負けるつもりはないよ。どうもチュース。ダークレイスさんチュース。日課のグルー掃除ですか？いやー、精が出ますな。かがり火つけたら、彼らの仕事ぶねーなんでさ、一回さ、呼んだみたいな感じでさ、お、何みたいな感じのさ、振り向きやるんだろうね。たまーに二度見でこっち気づいて、ダッシュしてくるからね。またフェフォン行ったな。ここさえね、リットしちゃえば、あとは、一回ダークレイスとやって、あとは、奥の、結晶トカゲ。彼とガチって、鱗ゲットして、あとはもう、深淵の感謝との、もう、血で血を洗うデスマッチですよ。え？これはもしや？あそこにダークレイスが落としているね。落とし物がありますね。彼が、あ、言ってくれましたね。ポイン。あ、青ざめ出した。これ、ダークソードよりも、ドロップ率低いんじゃなかったっけ？あ、出ましたね、恒例の。ダークレイス、壁スリスリの術。これさ、一旦これして、で、もう、グルーに任せっか。トゥス、トゥス、トゥス、チース、モンバさん、お疲れ様です。トゥス。さあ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 、皆さん、さあ、皆さん、愛争う時間が来ましたよ。はい、来ましたね。はい、あ、いいですね。あ、いいですね。あ、いいですね。あー、あ、そう、あ、いいですね。そう来なくっちゃと思わせてくれる。ちょっとね、ごめんね。ちょっと、死んじゃうかもしれないけど、ダークレイスのあれだけちょっとトライして。これぞ。逃亡兵士流無差別格闘術。漁夫の利。漁夫の利休とでも名付けようかな。あっあっあっあ。槍落としてくれてもいいんだぞ。さあさあ、来い来い来い。お前も、漁夫の利休。あっ。哀れな。被害者になる。よし。あとは。